と画面が暗いけどしょうがないよね。こんばんは。昨日の夜暗くしちゃった。サビアンさん、ラーラーラー、虹が虹が、ありがとうございます。空にかかって、サビアンさんありがとうございます。虹虹、君の君と、こんばんは。今日も可愛いね、ありがとうございます。やったね。今日も暑かったですね。今日より明日の方が暑いみたいですけど、暑かったですね。なんか今日24度、私が見た時は24度で、うわ24度だったら上着どう、なんかめっちゃのレースのお洋服だったから今日だから、あ、レースだけじゃちょっと寒いかもしれないなって思って上着着たんだけど、暑すぎました。だけど、あの夕方とかになったらちょうど良かったから、まあ良かったと思って、ね、今日は対面のお洋服はまだ決めてないんだけど、ちゃんと全部明日のお洋服はとりあえず決めて、3択で悩んでたんだけど、とりあえず2択にして、2択というか2個選んで、あとは髪飾りとか靴とかを決めます。なんかサンダルっていつからいいんですかね、わかんない。サンダルっていつからなんだろう、わかりませんか。あ、ネイル、ネイルはあのジェルではないのであんま見せないですジェルじゃないからちょっと汚いけど、全中サンダルの人もいる、悩む。なんかうわサンダル早って思うかなとか思ったり悩んでる。でも明日はサンダルが似合うお洋服なんだよなって思ったり。めっちゃ暑そうだよね。じゃあいったサンダルで。ね、もうゴールデンウィークです。ちょうどあの今日から私の思ってるゴールデンウィークですね。お、対面のためにジェルネイルした。これはさ、対面なんかどれぐらい持つのかわかんないんだけど、これよくわかんない。これさ、今日お風呂入ってさ、こうやって髪洗ってたらさ取れちゃうんじゃないかとか思ってる。なんか試しにつけてみた、どんなもんかでもなんかサイズが合うのがなくって、なんかうまく合わなくって、あんまり絶妙なんだけど、わかんない。なんかね、ジェルとかじゃないから。でもなんか爪が伸びてきたからネイルした方が可愛いなと思ってしてみた。対面の日最高28度。暑いね、もう夏だ。でも夏はさ30何度とかだもんね。夏とか言ってられない今がって感じだよね。髪染めた、髪は抜けたのかな、もしかしたら抜けたかもしれないですね。ちょっとさ、今さすっごいさ、言っていい、今すっごいさ、あの胃もたれなんか最近胃もたれ多くないかい、私。え、胃もたれじゃないのかなこれは。でも胃もたれだと思ってるんだけど、大丈夫かな、寝て起きたら治るかな。でも今日は
なんかもたれるようなもの食べて、朝カントリーマームを食べて、お昼はサラダ、パスタ、チーズとフォッカチオみたいなやつで、夕方ぐらいにいちごヨーグルトみたいなの飲んだ、飲み物で、今になってなんか胃もたれかもってなってる。そう、でもなんか胃がもたれるようなもの食べてないと思って、うん、ね、チーズぐらいですよね。でもチーズって言ってもなんだよな、なんか胃もたれって割とすぐなるじゃないですか、なんかすぐなると思うんだけど、にゃーって感じね、あんまもたれるような感じじゃないと思ってし、胃もたれたら割と私はすぐなるタイプだと思ってたから、うん、胃酸とは夏バテ、夏バテで胃もたれみたいになるんですか。揚げ物食べるとそうなります。揚げ物でも食べてないから、やっぱチーズとか、あ、食べ過ぎ食べ過ぎですか。確かにお腹いっぱいではあった。消化不良起こしてるのかな。食べ過ぎか、お腹いっぱいまで食べたけど、今日久しぶり、あ、お腹いっぱいってなってたけど、でもそんな1日でちゃんとした食事、今日そのお昼とかの、お昼過ぎのご飯しか食べてない気がする。カントリーマームとかさ、朝のカントリーマームとか夕方のドリンクとかはご飯って含まれないじゃないですか。って思ったら、そんななんか一日の中で量は多くない気がするけど、まあいっぱい食べたからなのかな。わかんないけど、重いもの、重いもの、まあパスタとか、でもパスタもそんな重いパスタじゃないから、なんだっけ、なんとかっていうやつ、トマトの、トマトとなんかのやつ、オンラインには響かない。多分今ショールームできてるから全然、本当に苦しかったらうーってなってるけど別に今ショールームで別に胃もたれなんですって話せるぐらいだからまだ平気なんだけど、オンラインには響かないんですけど多分。そうなの、だけど、だけどもだけど、寝てる時とかにいつ来る、あ、そうなんだ、え、さっき寝転がってたからそういうことさっき寝転がってた、でも明日早いんだ、そうだそうだそうだ、明日早いの、悩んでる、明日早いの、朝早くて悩んでる、悩んでる悩んでるって、もう行くしかないんだけどさ明日早いんだ、お話し会が始まる前に会って、お話し会の会場でだから一回行かなきゃいけなくて暇じーんって、それまで暇じーんってなっちゃうんだよね。どうする、何しよう、何時間も暇だ、座禅するかどうしようかなって思ってる。まあメイクは多分しなくていいけど、え、待って、これでさカメラ入るよってなったら結構しんどいかもしれないしんどいかもしれないって感じなんですけど、大丈夫と信じて
何も書いてないから大丈夫かなって思ってるよ思ってるよでもね、何も書いてなくてカメラマンさんいる時もあるんだよ。やっべえ今日撮られるって分かってなかったわみたいな。なるんだよね。撮るって書いてあったっけってメンバー同士で書いてなかったよね、私もやばいんだけどみたいな。そう、そういう時もあります。だからみんなドキュメンタリー、そうドキュメンタリーというかメイキングとか見るときはこれはどっちなのかって思いながら見てください。まあそういう時もあるよねみたいな感じ。そういう時もあるよねみたいな感じで、逆になんかカメラマンさん入りますみたいな書いてあっていない時もあるから、まあそういう時もあるよねって感じ。どこにも出ないけどメイクちゃんとしてるよみたいな感じ。うん、どっちのパターンもあります。だからそういう時は余裕がある時だけメイクする、朝起きれた時。だね。あります。でもなんか例えばレコーディングとかでカメラ入りますって書いてあった時とかはなんか時間帯によっているいた人といなかった人がいたりとかもしたりするから、前半の人方の人はいなかったんだけど来ないじゃんって思ってたけど、後半の人に聞いて来た、来なかったよねって言ったらいたよみたいな時もあるから、そう、そういう時もありますね。難しい、難しい判断です。まあいるよねってなって、まあちょっと前の話なんですけどね。そういう時もある。だからみんなにね、いるよって言ったらいいんだよね。明日は多分大丈夫なはず。うん、大丈夫なはず。どうしようかな。ドラマでも見ようかな、ドラマじゃない映画とか見ようかなって思ったり、帰るのはちょっとめんどくさいから、めんどくさいしなんか交通費って感じだからもったいないじゃん。だから部屋でなんか映画とか見てようかなって思ったりしてる。うん、あスイパラでケーキ食べ過ぎたは絶対胃もたれだね。って感じで映画見ようかなって思ってたりする。何系見るの？なんか家族におすすめしてもらったやつとかもあるからそれ見たり、今ドラマ366日っていうドラマを今日ちょっと見て、1話に2話の途中かな今、うん、1話見て2話の途中まで見たから、まあ、それをちょっと最後まで見て映画見て、明日2時からだっけ野球で、野球見ようかなみたいな感じってな感じかな。どうですか、明日1時半からなんだ。そう、そんな感じの予定を組んでおります。今の私は、うん、メイクしながら。野球今日おめでとう、ありがとうございます。あ、960日ありがとうございます。よいしょ、
最近も大部屋にメンバーいない。あ、この前はあんちゃんが配信してたね。あんちゃんがいた。リサはたまに来るまた一人って笑いに来るあとはたまにメンバーが来たりとか、2日連続だったりするとメンバーが荷物置きに来たり、サンツンとか瞳とか来たりするかな。ってかな感じかな。そんな感じです。まあ基本私の部屋みたいになっちゃってるの大部屋使わせていただいてます。一人でありがとうございます。みんながいなさすぎて一人部屋、もはや一人部屋、大御所さん、いや本当にそう、もはや一人部屋。でもテレビついてないんだよね。みんなお話し会のところ、話し会するところにはテレビついてんだけど、部屋にはついてなくて。この前はあんちゃんの部屋に行ってもリサの部屋に行っても、ひとみからも野球やってるみたいな感じ。野球ついてるねあのこの前巨人とやってた時とかはベイスターズがやってたし、ベイスターズと広島もなんかついてた気がするけど、ワンちゃんの部屋でちょっと見た気がする。私は自分でそのテレビをつけたことないつけたことないです。あ、そうかも。松尾選手の初出場の試合、そうかも。この子ねとか言ってた気がする初めてじゃないっつって、ベンチに入ってることあったんだけどねって話してた気がする、あんちゃんにフェイブンさん、ありがゴールドクモちゃん、 I love you、 ありがとうございます。横浜駅はいろんなチームのユニフォーム着てる人がいっぱいいた。なんで？なんで横浜駅でいろんなチームのユニフォーム着てるんだろう今日でしょ？なんかやってたの？だって今日は広島でやってるよね。あ、高校野球やってる？ハマスタで？フェスターズのチアのお姉さんたちとのリレー対決みたいな。あ、面白いけど強いです、めちゃくちゃめっちゃ強い。春季大会、なるほど。いろんなチームってそういうチームか。え、違うかなプロ野球チームのユニフォームじゃなくてかな、分かんない。でも人多いよね今日は。もうどこ行くにも人が多いです。今日から、今日明日明後日月曜までか。今日が金土日月か。え、なんかさ、せっかくさ3日間休みなのにさ、なんかあれですね、残念だね。土曜日とかとかぶって残念だ
運が良ければ普通に、だって5連休とかなるってことでしょ。え、振り替えってだって日曜日の振り替えでしょ。でそうとか言っちゃって、本当は5連休のところ、あ、すごいネイルみたいになっちゃった本当は5連休のとこ4連休ってことでしょ今回。残念、残念ですね。今日だけ休みなんです。わかる、まあ、関係ないけど、あんま関係ないけど大変、みんなねみんな4連休だから、まあ4連休でも嬉しいか。でもさ、土日休みの人ってさ毎週2連休あるってことでしょ、言い方変えたら毎週2連休いいじゃん。連休ってよくない？文中しょくちゃんと話せるから OK。 2連休いいよね。2連休ってあんまないかも。サインボールの写真めちゃくちゃ可愛かった、ありがとうございます。あ、シフト制とかだと大変、2連休とかあんまないのか。ゴールデンウィーク楽しんでください。あと3日ね。まあお仕事の方もいると思いますけど、楽しんでね。アイナさんビギナーありがとうございます。こんばんは。楽しんでしょこちゃんは最大何連休あったことある？コロナ禍とかは2週間とか全部お休みになって、全部中止延期になって2、3週間お休みだった気がする。違うかな、忘れちゃった、はい、大丈夫かなってなった、大丈夫かなって自分みたいな。ね、でもどこにも出かけれないからなんかもう何しようみたいな、うん、なんかそれでなんか「イエーイ旅行行こう」とかなればいいけど、なんないから、うん、ショールームでいろいろ遊んでましたショールームでいろいろ遊んでました。へ、みんなと一緒にいろんな企画やってたね。うん、うん、今は2連休あったらどこ行きたい？あ、どこか、どこか、前もって2連休って分かってたら今行きたいのは山形のさくらんぼ狩りに行きたいです。でもまだか、まだ期間的にはまだか。でも前もって決まってたら泊まりでさくらんぼ狩り行って山形とか、なんかその東北周辺
行ってみたいです。ちょっとあんま分かんないけど、今プランは考えれないけど。さくらんぼはね、6月7月8月らへんだった気がする。とか新潟の佐渡に行ってみたいです。佐渡とかはなんか日帰りで行けなそう。海渡るからって感じ。行ってみたいです。そんな感じですかね。前もって知ってたら行きたいですね。でもたまたま2連休だったとかだったら、なんかまあ1日は野球観戦とか、ギリギリ多分ウィング席とかは取れると思うから。まあ平日だったらね。そうで、まあ1日は家でゆっくりしたいかな。ですかね。でもさ、なんか毎日なんか毎日何かしら仕事はあったとしても、なんか毎日が朝から晩までかって言われたらそんなことはないから、そのまあ明日とかも朝から晩までっちゃ朝から晩までだけど、途中何時間も暇みたいな時もあったり、 MV 撮影とかでもずっと MV 撮影だけど誰かが撮ってる時とかは結構空いてたりとか、どこ自由ができる、自由があるわけじゃないけど、なんか寝てたりドラマ見たりみたいな自由時間はある。そのどっかに行けるとかじゃないけど、朝から晩までずっともうカメラ前ってわけではないから、ずっとカメラ前みたいな時もあるけど、あるけどなんか毎日がそういう感じじゃないからいいよねっていう感じって感じですね。お昼休憩とかもちろんあるけどね。こんな感じ。ハンバーガー行きたいね。ハンバーガー行きたいなとは思っているが思ってはいます。ひとみとも言ってますが、ちょっとタイミングとね、なんかいろいろあります。なんか一生なんとかが終わったら、なんとかが終わったら、なんとかが終わったらってなっちゃってる気がする。一生ね。でもなんか毎日が違うって楽しいと思う。まあ毎日一緒がいいっていう人もいると思うけど、私は毎日違うのがすごく楽しいなって思います。今見てるドラマイップスと何でしたっけ、みんな教えて。いつもイップスし、いやイップスをやっと覚えたと思ったらもうそれしか出てこなくなっちゃった。アンメット、イップス、アンメット、クルリ、ディスティニーで、第なんだっけ、第2位みたいなやつと、さっき366日を見ました。ディスティニーか。はい、そんな感じです。今見てるドラマです。なんかカタカナ本当に覚えれなくて。いつかタイム行きます、待ってます。お洋服どうしようって悩んでる。好きな俳優さんとかいるんですか。なんか覚えられないけど、あの最近自分が見てるドラマによく出てるなって思う方は、なんだっけ、ナースエイド、ナースエイドに出てたナースエイドのあの男性の方
がなんか今期も2個とかに出てたりするの。自分が今言ったイップスにも出てるし、どれだっけ、どれか忘れちゃったけど、そう2個出てるの、すごいと思って。同じ期間に 2作、全く同じ期間に2作ってすごいなと思って。いや、ナースエイドの方、ナースエイド役の方、や、なんかや、やから始まる、調べたもん、え、同じことかなって、あのやから始まる、あの漢字の弓矢のやから始まる、調べたんだけどね。あ、矢本優馬さんで合ってる読み方ね。そうが、なんかナースエイドの時も出てたし、今期も2作自分が見てるやつに出てたから、すごーってなってるって一昨日ぐらいになりましたえ、同じ方だよねって調べた。うん、っていうのあります今期で出てる2個、自分が見てるやつに2個出てるってすごいなと思って。あ、ディスティニーとイップスかに出てますね。すごいと思って思っております。なこさんもさ2作出てた時あったけど、なんかちょっとその10月スタートと11月スタートとかだったけど、この方矢本さんはあの同じ、もう同じ期間、同じだから、すごっ、どうやってセリフ覚えてんだろうってなってるって思ってます。うん、セリフ覚えれるのすごーってなってますうん、ってなる。自分が出てるなんか連続もすごいなって思うけど、同時、全く同時はすごーと思って調べちゃった、ウィキペディア同じ方かなって思って。うん、すごいって思ってる。どうやって、なんか撮影期間とかも難しそうじゃないですか。しこちゃんコナン見ましたよ。ここ数年の映画しか見てないけど、すごいよね。山田裕貴さんは令和のドラマ出演数なんか1位ってやつ見た気がする、おすすめに出てきた気がする、令和のドラマ出演本数1位みたいな。あのさ、この前、あのこの前のだから違うけど、多分箱詰めも見たし、あのなんだっけ、もうさタイトル全然覚えてないね、花火師のやつね、最近だとそれを見ましたね。演技の仕事は興味はあります、興味はありますが、この自分がセリフを覚えれるのかっていうのはあります君が心をくれたから。そう、それです。それも見ましたね、前回、前作なんていうの、昨シーズン、芸人さんで役者さんってうまい、やっててうまい人いつ練習するんやろって思う。でもなんか芸人さんってコントとかってセリフで覚えたり、なんか役とかだったりするじゃないですか。だから上手な方多いのかなとか思ったりするけどねわあ、トンボ玉さん、ありがゴールドクマちゃん、ありがとうございます。ありがゴールドクマちゃん、ありがゴールドクマちゃん、ありがゴールドクマちゃん、ありがゴールドクマもももも、ありがゴールドクマちゃん、ありがとうございます。トンボ玉さん、ど真ん中です、ありがとうございます。ゴールド、あ違う、トンボ玉さん、ゴールドクマちゃん、ありがとうございます。心
こうど真ん中です。ねかんちゃんもすごいよね、カジサックさんの娘さんって言い方ではいいのかな、ね、ドラマ出たりモデルさんやったりすごいなって思います。可愛いし、うん、すごいよね。役者やってる最中も芸人の仕事してるはずやからすごいと思う。そうだね、すごい。なんかもうみんなすごいよねいや本当にみんなすごいなって思う。合間で練習したりとかしてると思うし、すごいなって思うね。うん、覚えられる人は一瞬で覚えられるんだろうな、セリフダンスみたいな、ダンス一発で踊れる人とかいるじゃないですか。そんな感じなのかな読んだら入ってくるわみたいなねすごいよね。なんか覚えるのが早いと自分のものにするのも早いじゃないですか。なんかダンスとかもそうだけど、なんか振り覚えが早かったら自分の色にするのも早くできるじゃないですか。まあ同時にできる人とかもいると思うけど、私は一回振りを覚えて、そこからとりあえず覚えたっていうところから、あのなんだろう、こっちの方がかっこいいなとか、こうした方がいいなっていう風になるからね。振り覚え早いに越したことはないなって思うけど、ただ覚えるのが遅いなりにあの正確性はあると思うから、うん、いいよねって感じ合ってはいるからね。難しいよね、同時にやる、まあ、同時にやる人もいると思うけど、私はもうとりあえず覚えてからやる感じだから時間がかかります、うん、まあ昔よりかはねできるようになってきてるけど、ムーンウォークできてすごいですよ。ムーンウォークできてすごいかな。ありがとうございます。ムーンウォーク練習しててよかったです。でも今回コラボ、まだあのコラボとかのレッスンは始まってないけど、24/7をやりますよね。だからムーンウォークないんじゃないか、みんなさムーンウォークやるかなって言ってくれてたけど、ムーンウォークない気がすると思ってるうん、分かんないけどフフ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 フタラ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 楽しみですね。
まだ全然、まだ全然ですけど楽しみですね。今日ベスターズ勝ちましたね、よかった、スペシャルリトゲージャーでほら眠っと恋でトリオセブン MOBBM 乱れてく It's good you Go to go yeah かっこいいよね、かっこいいなって思う。楽しみですね、コラボ、クロスラブ、クロスライブ、祝祭のラップじゃなくてポイズン、ポイズンじゃないですか、ポイズン、うん、アメイクオフ、ポイズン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 、入り組んだ迷宮、ポイズン、ポイズン、一発でメイチューパーンみたいな、わかんない、わかりません、すみません、よくわかりません。 Let's go。あー、ヘイシリー、みんな反応しない私はもう切ったよ、ヘイシリー、お、反応した、いいですね、みんなも切ってるのか、残念、あれですよね、あれですよね、コナンでなんかシリがいっぱい出ちゃったよみたいなね、そうなんだってなったオッケー、グーグル、アレクサ、私もシリ使ったことない、今コナンやってんだ、高尾さん割ときつい、いやきついと思って言ったら全然きつくないと思います、うん、って思うかな、きつい、なんか全然余裕っしょって思ってたらきついかもしれないですけど、でもなんかそう、きついとかっていうよりかはなんか早かったから嬉しかったです、うん、なんかすぐその思ってたよりすぐ頂上だったり猿園っていうところに行ったりしたので、なんか、ね、楽しかった、楽しく登れた気がする。でもなんか階段が段によって高さが違ったりするところがあったから、そういうところはなんかそのリズムが乱れて
っていうのはあったけど、でも楽しかったです。うん、お蕎麦も食べたし、そうお蕎麦食べてからのサナツの復活すごかった。お腹空いちゃって、私もなんかお腹鳴るぐらいお腹空いててうん、楽しかった。サナツはサルエもすごい楽しみにしてたし、あと吊り橋のところに行ったりとか、コースも楽しんでて楽しかったです。とても楽しかったです。うん、ヤッホーやればよかったね。ヤッホーやんなかったです、残念そう、いろんなコースがあって、吊り橋コースがあったり、女坂男坂みたいなのがあったり、階段と坂が選べたりみたいなとか、まあ、神社の方を回ってとかもあったし、はい、なんかすごく楽しんでできた気がします。イエイ、わーい、うるさいな、画質いいかも11だけど釣り針許されなかった、許されなかったです。危険なことはね、あんましたくないよね危険なことはしたくないって気持ち、さすがにね、ちょっと揺れ、ちょい揺れぐらい、人が通ると。でも楽しかったですね。お話ししながら登りました。何の話してたか忘れたけど何の話してたかな。うん、何の話してたかな、忘れちゃった言われたらあーってなるんだけど、すぐ忘れちゃうんだよね。高所得意なイメージ、そうですね、嫌じゃないと思う。まあ高すぎたら怖えってなるけど、そうなんか足がすくむとかあんまないかも。うん、あと2日で対面ですね。対面です、楽しみ、楽しみです。天気良かったけど、高尾山半袖の人いた、いると思う、いたと思う。私も半袖に上着着て途中半袖だったりとかしたし、全然いたと思う。見てないけど、誰が半袖だなとか見てないけど、うん、ですね、そんな感じです。富士山見えましたよ。乗せますね、富士山。サナツはね、載せてたよ、インスタに。富士山、あの富士山、あの私のこの iPhone15 に変えた次の日だったので、登ったのが。だからあのめっちゃ10倍でめっちゃ綺麗に富士山撮れました。ぜひサナツのところ、今度私も載せようかなと思ってるけど、サナツのところに載ってるから見てみてください。載せます。なんか曇りというか、めっちゃカンカン晴れみたいな感じじゃなかったから、ちょっと曇ってるぐらいだったから、まあ登るにはちょうどいいねっていう感じだったけど、絶対富士山見えないよねみたいな話してたら、富士山あるじゃんってなって嬉しかった。え、これさ、15プロって何倍にまでなるんですか。広角いいやつだよね、15って。うん、嬉しかったね。
富士山ってなった。絶対見えないよみたいな。なってたね。望遠5倍、これ12だけど望遠10倍ですよ。イエーイ、10倍になります。15プロはどうなるんですか。すごい奥まで見えますね。15プロの方がなんかいいって言って、広角はいいみたいな感じだったよね。広角じゃ、あ、広角か、ん忘れちゃった。デジタルズームとはなんかこうやって10倍になる。わかんない、みんながなんかみんなわかんない。難しいこと話さないで。あ、画質がいいってことか。同じ10倍までいくけど画質がいいのか、プロの方が。光学ズームって何、わかんないよ。画質がいいよってこと？15プロの方が。ね、わかんないよね。みんな難しくて。画質がいいってことのこと。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。嬉しいね。まあでも10倍までアップになったらすごいいいよね。もともと2倍にしかなんなかった気がする。10倍になったっけ、もともと。でもなんか、え、こんなアップになるんだってなった気がするんだよな。もともと5倍とかなのかな、ちょっとわかんないけど、うん、いいってなりました。15に変えて、あとあれもあるし、シネマティックもあるし、いいよねって感じ。こっちシネマティックないから、シネマティックずっと欲しかったから嬉しいです。イエイ。嬉しいんだっけ。シネマティックはあの動画で背景ぼかしたい時とかによく使います。なんかリールとか載せる時とかって、なんか動画をぼかす、動画で人だけぼかすのってすっごい難しくて、なんかすごい時間をかけてこうやって移動させていかないといけなくって、ぼかしとかだと。だけど背景、自分以外の背景がぼけると後ろを通った人とかもぼかすから、ぼかしがかかるからいいってことです。はい、そんな感じですね。なんか球場とかのやつもなんか後ろの方をぼかすの結構大変で、なんか結局ああこれ乗せれないなーとかになって、だから自分も全部ぼかしかければバンって全部フィルター、ぼかしフィルターでいけるんだけど、なかなか難しいからいいのかなって思ったりしてます。そう、私もぼかせばなんか雰囲気は伝わるかなみたいな。でもそれで何回もボツになってきてるから、そう、全部をぼかすか、そう、頑張るか乗せないかで、乗せないという選択肢を何回もしてます。うん、こんな感じです。14プロ、え、サラツン14プロじゃなかったっけ、忘れちゃったけど、プロだった気がする。
そうですね、載せれる動画増えます。最近動画撮った、最近動画撮ったかな。最近動画は、あ、動画っていうかブーメランブーメランとかかな、とかダンス動画とかですかね。写真と動画どっちが多く撮る、写真、圧倒的に写真です。富山の時も写真ばっかですね、カメラで撮ったかな、はい、でもリールもあるのでよかったら見てください。あれは私の携帯で撮った、携帯で撮った映像ではないから、シネマティックがあるんだけど、シネマティックはあんな感じになるよって感じです。あれが自分の携帯でも撮れるようになるからいいよねみたいな、撮ってもらってそれをエアドロとかしてもらって編集してたりしてたから、自分の携帯で撮れるっていうのはいいよね。とかカウントダウン動画とかもさ、いろんなスタッフさんが映っちゃったりしたりするから撮れるかなみたいに思ってますね。なんかあったらシネマティックで撮ればいいかなって思ってます。もう57分なんだ。ん ?9 時から始めたよね。あれ?ん ?半 から始めたか?ん?じゃあ10時からか。間違えた。10時から始め、え ?10 時から始めたか。10時半から始めたっけ?ってなっちゃった。10時からか。自分的には10時から始めたと思ったんだけど、なんか体感、まあ、30分とかこの時間だったら、まあ私基本的に00分か30かの気持ちで始めるから、たまに変な時間から始めるときあるけど、基本そこ目安で始めてるから、なんかびっくりでもインスタ上げてないから終わろう。インスタ上げますね、この後。まだ選んでません、待っててね。ランキングタイム。13位お魚さん、12位クイズさん、11位定一さん、10位ゆうたさん、9位高市さん、8位高弘オンリーさん、7位ターくん、6位メリダさん、5位サビアンさん、4位ゴロリさん、3位ヘイブンさん、2位大津さん、1位トンボ玉さんです。ありがとうゴールドクマちゃん、ありがとうございます。2列目人生じいちゃん、あおちゃん、わがらボーイさん、スラスラさん、バサラさん、ヒルカレーさん、勝利さん、アンドロメダ焼きさん、リースさん、ハタミさん、リュウセイさん、さゆりさん、タシミさん、マチオカさん、 P21 さん、ハセタソさん、 T さん、ハラディさん、 URP さん、トラッシュさん、フナイモンさん、トリアスさんです。ありがとうございます。たくさんのおしだけギフトコメントありがとうございます。明日はオンラインお話し会です。そして明後日はついに対面です。イエーイ、みんな会おうね、早く、楽しみにしております。ということで終わりたいと思います。ありがとうございました。感謝。バイバーイ。おやすみなさーい。みんな、ツイッターはあげたから、X はあげたから、ぜひ見てください。インスタも今からあげます。ありがとうございました。おやすみなさーい。ゆっくり休める方は休んで、明日お仕事の方頑張ってください。バイバーイ。また明日。